開始早々もう寒いからやめたい。これダメか。ワン。そしたらここまで。誰もな、この練習。チェキチェキ。やばい音がした。大丈夫だな。あんま左右には言わない方がいい。そして点検でござる。何かがブーブー言ってるんですよ。走るとなんかムーンって音がするんだよね。ガタガタだもん。こっちガタガタってやばくない？こんなもんなの純正サスって。正解。押して。リアクセルでよし。あれ純正サス。今ねちょっと向こう側アクセルを下ろしてこいつも取って、次ちょっとサスペンションの方を取っていこうかなと思います。サスペンションっていうかアブソーバーの方。取り方は簡単です。共回りになってるんで、片方押さえながらてか両方メガネなりなんなりかましてグイッてやると取れます。 OK。 こうのこと OK。
してですね、このアブソーバー帰ってこないんですよ。純正ってこんなもん？普通帰ってくるよ。普通こうやってビューって戻ってくるよね。これはダメです。ダメな足です。使い物になりません。じゃあね、ちょっと他のところもねコンコンカンカンしてちょっと点検していきます。